11月27日6時33分、3日間来てますけど、先週はなぜか1匹しか釣れなくて、でもう2日間来たんですけど、1日ちょっと自転車の空気抜けちゃって、ちょっと違うとこでやった、1張りすぎで1回の撃沈しちゃいまして、で1日は来たんだけど結構すぐ釣れたんだけど、それから全く当たらなくて、当たってもフグかチンタで結局1枚だけだって、で嫌気がさしてルアー投げに行ったんだけど、ルアーもそんなスッと行って釣れる釣りじゃないんで、やっぱり撃沈で結局、3日行って1枚だけという、なんか最近ではない進化に終わりまして、今週もそんなに状況変わりないんで厳しいかなと思ったんですけど、一応来てみまして、じゃあ明後日また多分、今季最後の遠征になると思いますけど、遠征参加する予定で、餌取りがてら来てみましたけど、どうなりますか。やっぱね、まだフグがおると思ったら水温高いね。もうちょっと水温下がらんとダメかもしれないね。また人気がどこ行くんだおい。よし、どうぞ免れた。分かったな。よし、よかった。坊主じゃなかった。取れた。硬いね。よしよし。2枚目か。めちゃくちゃ上で買ったよ。結構硬いぞこれ。これは大変と。いかん、切れちゃった。引っ張って切れた感じだな。そんなに沖に出してないでな。だね。渋くだけ。あれフグだわよ。
めちゃくちゃでかい。バカ野郎だな。タイかと思うよ。あ、切れただろ。ああ、よかった。でけえフグ。これがタイだ。これがタイ。あ、よかった、タイだった。フグが多すぎて。しかもかかってないな。3枚目エペースね。最近にしてはエペース。フグじゃないかも。でもなんかな、気がおかしいな。でけえフグかな、やっぱり。こんだけは光んだろ、しかしフグだったら。タイだな、ちっちゃいけど。かかった。あ、何？もうすぐじゃねえよ。外れた。100分ずれた。向こう全然ダメだったな。この辺だけだな。小さい。いや、スイッチ押せばよかったな。全部いっちゃったけど。よいしょっと。ということだ。初日だ。
見方かやっぱ91かな。もう40はないな。38ぐらいか。これはタイだろう。フグタイだな、ちっちゃいけど。でもチンタじゃねえな。よかった。来たかやった。それじゃんと思いますか。よかったよかった。よかったよかった。それじゃねよっこいしょ。よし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 。来たかやった。関東来るな。関東来るわ。小さいけど高い。よっしゃよっしゃ。